こんにちは、ハニーです。今週のオラクルをお届けします。今週のテーマは、終わりは新しい始まり。人生には大きな変化を迎える時があります。終わりのように感じる出来事も、本当は新しい始まりへと続く大切な節目なのかもしれません。不死鳥が炎の中から新しい姿でよみがえるように、私たちも何度でも新しい自分へと生まれ変わっていけます。今週はこれまでの自分を優しく抱きしめながら、新しく始まる流れを信頼してみてください。詳しいメッセージはノートに綴っています。ぜひご覧ください。美と癒しのライトワーカー、ハニーでした。